どうもリファイトガイです。昨日はねリモートレッスンの方ありがとうございました。送っていただきまして、ただいま確認が終わりましてね、ワンツーのこのリズムね、それから私のちょっとこうウィークポイントはスタンスがねどうしても縮んでしまってやじろべになってしまうことなんで、これを意識しながら前に出たステップ後ろ、これをねやっていこうかなと思います。普段のシャドーボクシングとか、あとね今やってるステップ前後ろ後ろ後ろ前前、これをいつもの基礎練習メニューに加えながら感覚とリズムを掴んでいこうかなと思いますね。でしかも今のステップも1分間こうやるとですね、反復横跳びの縦バージョン横バージョン、やっぱりね全身じっとりと汗がかいて、あの全身のあの関節ですか、関節の痛み具合コンディション分かりますね。今のところ痛んでるところはないんですけども、下手なことをやると痛みそうだなっていうのと、あとオーバーワークにならないように自分の気合と体力のバランスを考えながらやっていかないといけないなと思います。それからね故障している左のことなんですけども、徐々にね痛みが下の方に来たのと、湿布の効果が結構高いなと思ってます。ロキソニンの湿布があの皮膚の下まで染み込んでいって、これ効いてんじゃないかなと思いますね。で可動域はだいぶ広くなりまして、あの通常私あのファイティングポーズの時に腕をねもっともっと上げないといけないんですけども、こうですかね、ちょっとカメラが俯瞰になってますんで違いますけどね、あのもうちょっと上げないといけないんですけど、上げすぎるともう痛むんですよね。ですんで前回はここら辺まで上がらなかったんですけど、徐々に上がってきたような感じがしますんで、やっぱこう動かない中でも少しずつ動かすようにすると可動域が広がってきて、その分だけ炎症が解消される分と、動かしすぎると炎症がまた悪くなる分とっていうのがまあイメージできているのと、あとねあの MRI とかを撮ってますんで、その、炎症性変化の部分とこう照らし合わせてですね、あとドクターとも相談しながらやらせてもらってるところですかね、回復は十分間に合うと思います。でそうこうしているうちに3月も終わりですよ。4月になると何が起きるかっていうと、4月5月の2ヶ月でまずはボー君の試合が6月に迫ってるってことなんでね、いよいよ目と鼻の先にあるんだなっていう気持ちがします。ということでね、あの私は相変わらずモチベーションが高いです。で、あの正直昨日はちょっと練習が全然一日中できなかった、来客があったんでできなかったんで、今日土曜日ですけども、今日はねちょっと少ない時間の中からあのタイミングを取り分けて今トレーニングをこの公園でやってます。今日たまたま来た公園です。ここは大きいでしょ、で田舎の公園なんで誰もいません。で今なんで時間ができたかっていうと、明日長距離の移動があります。広島から大阪まで行って、大阪から日帰りで帰ってくるんですよ。で、行き帰りでだいたい10時間ぐらいのドライブになると思いますけども、その車のオイル交換、それからメンテナンス、ガソリン給油、タイヤの空気圧を見てもらうのにだいたいね20分から30分かかるんですよ。チャンスだと思ってお任せして出てきて、今トレーニングを 2,30 分やってして戻ろうかなと思ってるところの今最初の10分をやったところのインターバルですね。でこっからこの動画を撮った後にまたトレーニングを10分ほどやって帰ればちょうどいいかなってところなんで、少ない時間の中でもおここは使えるなっていう風に、あの自分のねこう切り抜き時間をいかにねトレーニングの5分10分に当てるかってこと、ここがねなんか今ではね私の楽しみにもなってますね、うん。で昨日はね雨だったんですけども、昨日はちょっとさすがにできなかったんですけど、一昨日もね雨だったんですよ。でも雨の中でも多少ねやっぱこう練習ができるなと、もちろんざんざん降りだったらダメですけども、あの本当にね少しの雨だったらトレーニングに結構向いてて、体の温度が上がるのがこう適度に抑えられますんで、で帰ってきてすぐにシャワーを浴びていくとなんか非常に気持ちがいいなってところで、昨日も随分運動ができたかなってことですね。昨日も一昨日か、昨日は全くやらなかったんですけどね。はい、それでだいぶそのリモートトレーニングの効果もあって、金曜日を中心にモチベーションがこう高い日がね1週間の中でも何回かできますんで、運動維持それから体調管理十分できてます。で心配なのはもうちょっともね、食事に気をつけないといけないかなっていうところですけども、まあ、あの深夜に起きてねもやし炒めを食べることがあるんですけども、まあ、もやしなら問題ないだろうと思いますけど、ね、もうねやっぱりね食べる癖をもうちょっと減らさないといけないかなってことですかね。はい、最近のレポートはそんなところですか。で、次回のリモートトレーニング、また週が明けてからの、個人トレーニングの記録もまた送らせていただきますので、これからもよろしくお願いします。というところで今日はなんかやってるところをお見せするわけではないんですけども、この踏み台昇降の高いバージョンが
できるかもしれないですね。ベンチがあるんでね、ちょうどベンチが、そうだな、ベンチがあるんで、ここにちょっと高いんですけどね、ここで踏み台昇降やって、で今日のメニュー終わりにして、あとはガソリンスタンドまで5分ぐらいなんですけどね、5分ぐらいちょっと早足で行こうかなと。で今日はそのぐらいしか練習できないんですけども、本当にね短い時間でもまあやり続けることが大事かなっていうのと、あとやっぱり私的、基本的には30分から1時間の間でトレーニングを設けるようにしますので、その時間は確実に確保していきたいなと思います。まだまだね、あのレッスンでやりきれてないところがありまして、シャドーボクシングの部分とかね、あとミドルキックとか、それからこの前 のローキックですか、ローキックのこういうやつとかね、足をグッと入れるやつとか、まだフォームができてないところがありますけども、その辺もこれからね、今度の金曜までに細かいところをチェックしながら進めていこうかと思います。はい、じゃあレポートは以上でございます。まあまだまだやる気に燃えてますんで大丈夫です。それからね、もういいか、この辺にしておきましょうか。はい、じゃあリファイト、ありがとうございました。